簡単かって言ったら、ここで練習したらいいんですよ、楽園で。あ、まずレベル上げた方がいいですね。で、これでレベル上げたらいいよ。この光の錬金ランプでレベル上げるのが、ね、多分一番いいんですよ。強化月間見ようら、お試し練習したらいいでしょ、これ。これレベル50でも作れるから。俺だって最初あれやってたよね、奇跡のおかじハンマーで余裕で作ってたよね。これ1600にするでしょ。で、超4やったっけ、打つでしょ。で、右下熱風が速いから、で、こっちやったっけ。で、熱風打つでしょ。で、上下打つでしょ。ここ狙うでしょ。入ったでしょ。2番打つでしょ。でもこれ狙っていいですよ、はみ出てもいいんですよ。ああ入ったみたいな感じですよ。はみ出たらはみ出たで星ゼロにしたいんですよ。すごい気が楽よね、裏の大成功があるから。でもういけいけですよ、もういけいけって感じですよ。これ多分入れへんね。入ったわ。30な、別に必殺使わなくても火力でしょ。あ、これ全部入ったから、まあいいわ、っていう。星3か、ってな感じですよね。え、で、これ1個作ったらいくら儲かんねやったっけ、星3やったら。ダブルなんねやったっけ。素材代が確かね、これ12万、13万ぐらいちゃうかった。いや、それでもやばいでしょ。9万でしょ。で、これあれですよ、今光の錬金ランプ星さん26万でしょ。17万プラスですよ、今の一撃で。やばいですね、笑。で、星0作ってもダブルですよね。ただなしは真夜中しか売れないから。そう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 、あの、だからもう星さんができないっていう状況やったら、あの、あれですよ、もういっちゃういっちゃうみたいな。あー、わかんないなってなるじゃないですか。いや、これはね、さすがにいかんほうがいいよね。あの、ロストの可能性あるから、あんまりはみ出しすぎんのもよくない。まあ、できるだけあの、星さんを作る前提でおったほうがいいですよ。これネップしてもいいんちゃう。あー、もうこれ入っちゃったわ。208やろ、これ真ん中。これまだチャンスあるよね。これはやばい、これロストになるんちゃう。これちゃんと入れなあかんね、これ。入ってないね、これ。これやばいっす、これやばいっす、やばいっす、やばいっす。今のちょっと調子乗りすぎましたね。これやっちゃったよ。おお、ほらほら、大成功ですよ、これね。これだって9万プラスですから。数字見てなかったわ。だ、こう来て、こうなった時はもうちゃんと星さん作りに行った方がいいよね。だ、星さんがもう無理やなと思った時に、いかにその、そう、いかに星ゼロを作るかっていうのになってくるんですよね。まあ、でもあんま配信とかではやったらみんな見るから、やらんほうがいいかもしれないね。やらんほうがいいかもしれないです、これ。こういう必殺来た時とかはちゃんとやったんですよ。
よくわからんけど、ツボでもそうなの。ツボもそうやで。ただツボは売れるスピード遅いよ。ランプより人少ないから。高いけど、あのね、売れるスピードは違う。ランプはね、アホみたいに売れるよ。耐性も作るから。耐性連機の時星さん使うからね。あと時速の、あの理論値とか狙いに行く時も星さん使うから。そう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 。だ、このね、経済が流れてるところを職人は狙っていくのが一番いいんですよ。これ星さんの可能性ありますかね。これはこれはね、作りに行った方がいいよ、ちゃんと。いやー、待って、これ入らんかったらきついよ。でも入って、叩いて、あ、それきつい。たまに星なしを失敗したと思って10万とか下げて売ってる人いる。そうそうそう、狙いみたいなね。これ大成功ですね。だからこう狙いまくれるっていうのもいいよね。あの、はみ出てもいいから、とりあえず。今のだって普通やったらいかないですよ。行ったら行ったで、今のはみ出たらはみ出たで、その数値を調整して星ゼロにするんですよ。ありがとうございます。見てるだけで満足できました。マジっすか。ナナさんもやってください、よかったら。どうかしよったら、これいいよ。これだって1時間やったらこれすごい上がるよ。どれぐらい上がる？リットさんがやってるやろ。めっちゃ上がるんちゃう。素材代9万ってことないやろ。結晶30使ってる時点で。わこっつ。おう、おはよう。まだ35とかなので売り物作れるレベルじゃないですかね。35やったらね。何がいいねやろな。ちょっときついね。必殺覚えないときついね。